高橋、高橋もね、今年29歳、独身、仕事一筋の敏腕女性警察官よ。つい先日、田中チャンネルの少女たちにウプ主の代理をしてくれと頼まれちゃったの。彼女たちには以前お世話になったから、その恩返しのつもりで引き受けたのだけど、ゆっくり実況のウプ主は私の想像した以上に過酷なものだったわ。まず動画の編集作業は過酷そのもの、1時間かけてようやく動画が1分出来上がるかくらい、正直この編集作業だけでしんどい。実況動画を制作する上で欠かせないのがゲーム動画の録画、日夜最高の撮れ高を求めて晩からマッチを奔走。しかし仕事の疲れや過酷な編集作業のせいでまともなプレイングができず、ストレスデイに穴が開きそう。辛い。で、今現在は次回動画の企画を考えている最中よ。皆さんご存知の通り、田中チャンネルではまともな企画が皆無。とりあえず美少女を脱がして姑息な再生数稼ぎをするのが死んだ前のウプ主の戦略だったわ。しかし私がウプ主になったからには彼女たちにそんなことはさせないわ。と、息巻いているものの、一体全体どうすればいいのやら。ああ、どこかにいいアイデアが転がってないかしら。そんなあなたのおじさんからプレゼントよ。はい、これ私が懐で温めておいた企画書で、ムチムチ黒タイプの大人のお姉さんに使ってほしいわ。あなたはどちら様ですか？どうも、今晩この事務所に盗みに入った下着。